漬物とかありますけども、これは豚しゃぶです。じゃあごめんなさい、豚の生姜焼きです。それでは行きましょう。ゴーパープン。あのね、このヒレ肉は手のひらサイズで1200円だったんですよ。こんなのね、ちょっとだけなんですけど、それはなんと賞味期限ギリギリで半額、600円。お前買っちゃいました、すいません。まあじゃあ食べてみようかな、まずはな。ニンニクも乗っかってるし、あ、なんか柔らかい。うん、うまい。わあ、うまい。ああ、うまいっす。言葉はいりません。大根おろしね。うん、うん。you
まった新商品だったわ。同じ過ちをね、なんと犯す。あの、実は大食いなんだよな。まあいいです、ここからスタート。ああ、次、生姜焼き。あ、うまいな。今日ね、ミニロゾの当選確認に見に来たんですけどもね、なんとミニロゾ900円当たりました。あと2つあればね、受けたんだけどね。でも初めてミニロゾを貼って、それならの方がいいんじゃないですか。このままミニロゾいきます。ロゾ6等だわね。贅沢です。まあミニロゾでも贅沢だけどね。今日ね、K さんと買い物に来たんですけども、 K さんの K はカノンの K なんですけどもね、まあカノンロックとかありますけども、普通は豚の題名かと思うんですが、これ語源はね、古代ギリシャ語なんですよね。カノンと書いてキャノンか、書いてカノン、どっちかわからんけど、もともと細長い筒状のものとかそういうものを使ってそうなんですけども、じゃあカノン砲っていう、キャノン砲っていうのかな、大砲、大砲のことをキャノン砲って言いますよね。僕はガンダム世代なんですけども、ガンキャノンっていうのがありますよね。上に大砲ついてるんですけどもね、ガンキャノン、キャノンは大砲ということなんですよね。まあそれは大砲の意味ばかりでなくて、もういろんなことで名前があるんでしょうね。人間の名前でもあり、物理的なことの名前でもあり、よく使われている名前なんですけどね。もう生姜焼きが美味しいな。生姜焼き定食とかあれば頼みますもんね、やっぱりね。もうあとこんだけ早いね。うんうん、
この大根おろしが好きでね、こんなにぴったりだな。なんとほうがいいかも。付け合わせはね、チンゲン菜とゴーヤーです。野菜もね、美味しい時期になってきたし、もちろん肉や魚もうまいんだけどね、最近特に野菜が好きかな。昨日もゴーヤだったけど、じゃあ飽きちゃいね。顎関節症はなかなか良くならなくて、このミニトマトはね、一口で入らないというぐらいの大きさなんですけども、あ、入った。そしたら普通に食べられるようになったのは最近だよね。最近といってもここ20年ぐらい、もうちょっとあるか。でも昔はなかったもんな。もう美味しいものですよ、これ。ビタミンも豊富ですしね。わっ、うわっ、大葉がすごい香りが。最近日が長くなりましたね。前はあっという間に暗くなって朝も暗いままだったんだけど、昼寝するとね、昼寝して目覚めて、まだ薄明るいから、あ、昼寝したんだと思って目覚ましたら次の日の朝だったりとかね。今の季節注意なんでしょうね、こういう場合ね。でまあ昼寝して目覚めて夜ならまあいいんだけど、のんきにね、あ、7時かと思って時計見て7時か、でも次の日の朝の7時なんですよね。これ大変だわ。そうはいけ、いざ実します。柔らかいな。あ、そうだ。
トレーニングジムに通ってたんですけど、コロナの影響でずっと休みだったんですよ。で、自宅でもう2ヶ月ほど休みなかったのかな。それが今日解禁になりまして、今日からジム行けるようになりました。今日まだね、行ってないんですけども、また明日ぐらいから再出発したいと思います。このね、大根おろしにしらす干しを入れて食べると、めっちゃうまいんでしょうね。まあ、大根おろしよりうまいんだけど。食べちゃいました。うまいわ。安いもん選んでいけば、まあ失敗することもあるんだけど、今日みたいにね、安い半額のものでも買えればね、楽しめるし、いいですよね。今日はお金持ちになって気分で食べれました。それでは、ごちそうさまでした。